見違いの方だいぶいいですけど、まあ痛いですけど、まあだいぶいいです。今日はね、いつもの感じで一日を過ごせるかと思います。昨日はね、ちょっと参りましたね。さすがにもうちょっとね、辛かったですね。何しよっとね。どうやって起きればいいか。ほらほら、手ぼかせ。ちょっと、どげて起きればいいかな。起こり、どが起こせばいいと。まあね、動画見ていただいた方はね、分かっていただけると思いますけど、寝違いがこんなに辛いとは、人生で初かな、こんなに寝違いにやられたことなかったですけど、今日はめっちゃね、気分が、まあまあ、じゃあね、マルチビタミンとかパンとか、食べて、ちょっとね、ぼちぼち、朝のワークをやっていきたいと思います。今日天気がいいんで、ちょっと、なんかどっかドライブ行けたらいいかな。ドローンかなんか飛ばして気分転換できればいいかなと思います。はい、今から朝の食パンを買いに行きたいと思います。パパの車。よし、気分転換に外にいて、昨日一歩も外出てないですからね。一歩たりとも外出てない。あ、いたいた。痛いけん寝れんとか、今日、昨日はなんか痛かな、なんかね、調子の多分具合の悪からさ、あら、そういうことか。なんか愛犬の調子が昨日から悪くて、なんか夜もずっと寝てないみたいなんですよね。もう14年生きてるみたい、調子が悪いみたいです。あ、今ね、セブンイレブンやって、はい、大量買いです。はい、近くのね、貯水湖かな、これは。気持ちいいね。こんな感じ。いや、今日はいかんせん、めちゃめちゃ天気がいいからね、本当に。さあ、帰ります。はい、ちゃんぽんスープでございます。はい。ちゃんぽんスープなんで、ちゃんぽん麺はないです。うん。うまい。やっぱ朝から汁物が染みますな。はい、今からね、ちょっと午前中の作業をやりたいと思います。だいぶいいですね。いやー、昨日はね、もうやりながらもう動けなかったですもんね。今日はだいぶ、はい、もう良さそう。いやー、よかった。しんどかった。ちょっ。あっ、この方そうか。はい、今ご飯食べてきましたので、ワークをしたいと思います。昼から子供たちが海に連れて行ってっていうことなので、まあ仕方ないですね。すぐ近くの海に。海がすぐ近くだからめちゃくちゃ便利ですね。まあすぐ近くの海に、あとね、バスケットコートみたいなのもあるんですよ。まあまあちょっと行ってみて。できればバスケもね、ちょっと、まあバスケットボールしかないですけど、僕はこの間ね、やっぱバッシュを選んでますよって、お伝えしたと思うんですけど、明日先行、発売開始。なので、明日ね、これね、ズームカット GT、これ。これを明日、9時に、ポチポチっと、頑張って書いて、多分ね、まあ、売り切れることはないと思うんですけど、でもかっこいいからな、普通に。普通にかっこよくないですか、これ。これ。普通にかっこいいと思うんですよね。なので、多分、大丈夫とは思うんですけどね、その、エアジョーダンとかじゃないので、大丈夫と思います。Thank you.
なんか汚い。塩水あんまやめたほうがいい。なんで？だって汚くなるよ、塩水つけたら。大丈夫。洗えば乾くやろ、それ。前裸足なら。もうしょうがないな。もう暑かな、しかしもう。誰かと思った。なんだ。あのね、ジローね、ちゃんと考えてこうした。何？もう走りながらここの靴下を乾かす。あんたほんと頭よかね。はい、こっちが濡れたからこっちで靴下を見せてはら、はい、ここに靴下を置けば走ってる先に乾くと。素晴らしいアイデアですね。発明家ですね。どうですか、長崎名物チリンチリンアイス。新しい発想だった。何？下に赤い虫乗ってね。え、マジ？じゃあ、ここにも降りよう。いやだ。乗り方教えてやろう。乗るときにこっちに来たら、このまま乗ったらこっちに来ながら、そしたらスピードが出る。こっちにと飛びながら、そんな感じ。ちょっとやりすぎですけど、あのちょんとね、ちょんと乗ればいい。そんな感じ、そんな感じ。そうそう、ほらほらほら、そうそうそう、あれできた、できた。ちょんと、ちょんと行けばいい。ちょんと行くだけ。そしたら加速するけど、ちょっと。そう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 。よしよし。あったやった。頑張れ。今日はグー、じゃんけんぽい。やったー。
今からね、YouTube の撮影をやろうかと思います。ちょっとね、海に行って疲れたんで今日はもう休もうかなと思ったんですけど、とりあえずね、まあ元気なんでやろうと思います。はい、今ね、あの YouTube の撮影が終わったので動画の編集をね、やっていきたいと思います。